はい、じゃあ、理科も27年を開けてください。27年です。さあ、行きましょう。27年。はい、血管の中の、結晶が外に染み出して満たしたものを何と言いますか？組織液、組織液ですね。組織液です。ですね。はい、ですね。で、軟々というに入った軟々を、リンパ管の中に入っているリンパ液ですね。はい。そして、その組織液の一部は、リンパ管の中に入って、リンパ液になりますよってわけで、もともと結晶だったのが組織液になって、組織液がリンパ液になりますよ、ということでした。はい、酸素を運んでくれる赤血球の中にある色素のことを何というでしょう？ヘモグロビン。ヘモグロビン。ヘモグロビンの働きですけど、ヘモグロビンは酸素の多いとこでは酸素を離し、結合し。酸素の少ないとこでは酸素を離す。ね、働きがあります。ですね、はい、酸素をたくさん含んだ血液は心臓を出て体中を回って再び心臓のどこに戻ってくるでしょうか？静脈。これ何循環ですか？肺循環ですよね。肺循環のスタートはどこからスタートしますか？肺や心臓。あれ？ここっすよ、ここっすよ。ああ、右心房。あ、違う、左心房。左心房。左心？そう。膣。下が膣ですよ、下が膣。あ、膀胱が膣か。ね、右が左だったでしょ？患者さんの道の時ね。右が左。左心室からスタートして、この大きい血管は何て言うんですか？出ていきよと大動脈。難しいんだよ。出ていきよとは動脈中だけですから。出ていく動脈に。はい、全然。で、ここは実はこう二つに分かれて帰ってくるんですよ。まあまあこういうふうに便宜上しましょう。はい、全身から帰ってくるこの血管は何と言いますか？大静脈ね。で、ここの部屋に帰ってきます。これが今の問題です。いいですか？体中を回ってここに帰ってくると書いてあるんです。さあ、ここは何でしょう？心房。ね。左側が右になって、上が心房。はい、心房に帰ってきます。俺も中学校の時非常に混乱しよったけん、この絵をね、書いて貼ってました。西洋紙に書いて、絵をこれ貼って、毎日見よったらなんてことなかったらすぐ覚えます。はい、心房に戻ってくる。ね、花子さんが言ってます。戻ってくるの。そして肺に送られた酸素をたっぷり受け取って心臓に戻ってきた後、どっから全身に送り出される。左心室から全身に送り出される。というわけでしたね。はい、というわけです。ではではその次です。この種子を巻いて育てたエンドウがおしべで作る花粉でどういう遺伝子を持ちますか？ですね。対象に関する、理論に関する遺伝子をラージ A、スモール A としますということですか。例えば、代々丸をつける、丸の種子を作る、そういったものを何系と言いますか。純系ですね。代々丸、純系。ね。代々シワも一応純系ですよ。で、これがこういうふうに分かれて、性細胞とか卵細胞に入っていきます。ね。はい。このことを何の法則というでしょう？無理の法則。無理の法則。こういうふうな細胞分裂のことを？原数分裂。ね。原数分裂と言います。さあ、で、この2つが合体して、子供ができました。そうですね。はい。ということになりますね。で、この子供同士を掛け合わせるという話がよく出ます。ですね。いずれにしても子供はこの形しかありません。
ですね。それぞれの遺伝子を含んでいます。はい、ということでした。まあ、この辺はいいでしょう。で、なんかね、丸と白じゃなくて、これ黄色と緑みたい。黄色と緑。ね。で、メンデルさんが実験した孫の代では何対何ですか？黄色と緑は？3対1。ね、3対1です。はい。はい、次です。2で得られた孫の代で、塩の色が黄色になるエンドウの花粉を実験させたと。はい。塩の色が緑になるんですね。はい。なるほど。ですね、これどういうことか分かります？なんですね。2の3丸してください。皆さん。塩の色が緑になるというところを真ん中で塗ってください。塩の色が緑になるのは2種類あるんですね。ラージ A、ラージ A と塩の色が緑、ラージ A、スモール A、2種類あるんですね。いいですか？で、孫で黄色になるって書いてあるんですよ。で、これちょっと今から掛け合わせます。子供同士掛け合わせます。ラージ A、スモール A、ラージ A、スモール A。そうすると、こうなりますよね。こうなりますよね。で、これが緑でしょ？この3つが緑。で、こいつが黄色なんですね。で、これ日本語読解力だと思うんですけど、この3番の問題。孫で黄色になるものと、つまり孫で黄色になるスモール A、スモール A と、緑になるものね。を掛け合わせると言ってるわけです。緑が2種類あるわけです。わかりますか？で、これ掛け合わせたら全部こうなって、これが全て緑ってことです。これ、これ全部緑でしょ？ですか？純系の緑と純系の黄色を掛け合わせたら全部緑しかならない。ね。で、今度は緑はこういったのもあるわけですね。これはこうなるでしょうという話です。こうなります。なんとつまり緑と黄色が1対1なん。はい。ということで、黄色だけの場合と黄色と緑の場合があるというわけですが、あ、ちょっと待って。どっちが純系なんですか？どっかに頻度を変えちゃうね。塩の色が孫の代では、あ、黄色が、ごめん、黄色があれやね、優勢形質やね。黄色が優勢で、緑が劣勢でした。だからこれが黄色です。これが黄色、これが緑ですね。だから全部黄色になるか、黄色と緑が半分半分になるかという話です。いいですね。というわけで答えは、C が正解でしたということになります。さあ、銅と酸素の化合ですけど、銅と酸素は何対何で化合するでしょう？うん。4対1で、できる酸化銅が5。ね。4対ということですね。はい。で、酸化銅と、銅って書いてあるけん、これはもう5対4なんですよ。銅と酸素と酸化銅は4対1対5なんですね。4対1対5です。で、今縦軸が酸化銅って書いてあるんですよ。こっちが酸化銅。で、こっちが銅って書いてあるんです。つまり4対5なんです、これ。銅と酸化銅4対5なんです。だから、銅が 1.0 の時、まあ10と考えてみると、こっち8ですから、0.8 ですよ、みたいな。ここを通るように結べばいいですよ。ね。5対4になるように結べばいいですよってことになる。5対4です。でですね。こう計算のところ大事ですよ、2番。銅 2.8g を酸素と完全に化合させたとき生じる酸化銅の質量は何 g ですか？ね。4対5でしょ？銅と酸素4対5ですよね。はい、ここは取らないかんですよ。取れますから。銅と酸素は、酸化銅は4対5。銅と酸化銅は4対5。ところで、
酸化銅 2.8 グラムの時、あ、ごめんなさい、銅が 2.8 の時、酸化銅は何グラムですかって話。はい、という計算でした。で、俺よくやる方法なんですけど、4X をね、こう、あえてこうしとくん、いつも。こうしてます。で、これで4で約分します。要するに、本当に計算しないんですよ。で、理由は、めちゃくちゃ計算が楽になります。X は 3.5 ですよ。掛け算して割り算すると2回計算せんでいかんですね。けど、これやったら約分したときにもうあとすぐ暗算でも掛け算ができますので、ですか ?3.5 ですよということになります。ですね。はい、じゃあ3番いきましょう。酸化銅の粉末 8.0。グラムを十分な量の炭素粉末を用いて完全に還元したとき、二酸化炭素 2.2 グラムを発生した。はい、酸化銅の還元の化学反応式、どうせ下に書かないかんですから、どうぞ。酸化銅の炭素による、2種類あるんですよ。炭素と水素による還元なんですけど、酸化銅の炭素による還元の反応式、化学反応式、どうぞ。はい。久しぶりよ、化学反応式書くの。ね。酸化銅の炭素による化学反応式。はい、いきます。2CuO プラス C、2Cu プラス CO2 ね。はい。ということでした。これとっても簡単なんですね。一番簡単なんです。CuO も多いよ。時間が余る。あれを久しぶりに使おうと思います。はい、酸化銅は還元され。炭素は酸化される。酸化と還元は同時に起こる。ね。で、これを書くでしょ。で、二酸化炭素が 2.2g できましたって書いてあるんですよ。バカとどこに数字を入れましょう。炭素の粉末、酸化銅の粉末が 8.0g。これが 8.0g。ですね。で、十分な量の炭素粉末によって完全酸、還元したとき、二酸化炭素 2.2g 発生した。ですね。このとき生じた銅の質量は何グラムですかという。完全に反応したって書いてあるわけですよ。またまた酸化銅と銅。この2はですね、気にしなくていいんです。酸化銅と銅は何体なんですか？この順番でいくと。で、こっち側が 8.0 でしょ。酸化銅 8.0 使ったでしょ。だからこれでいいわけです。ちょっと無理があるかな、これ。0.8、8464、6.4g。ね。何でもしようとしてます。まあ、32を5で割った方が早いかもしれませんけど、C の32を5で割ってもいいです。はい。数が大きくなればなるほど、このやり方が楽になりますので、覚えておったらいいと思います。はい、6.4g でした。ですね。酸化銅 8g と反応した炭素の質量は何 g ですかというわけです。いいですね。酸素が、ですね、今、銅が 6.4 でしょ？ということは、酸素が何グラムかというと、もともと 8.0 が酸化銅なんですよ。酸化銅から銅を引いたら酸素が残るでしょ？引き算、引き算。だから 8.0 から 6.4 の
銅を引いたら 1.6、 これが酸化銅の中の酸素です。酸素、酸素の質量いいですか。で、この酸素と炭素がくっついて 2.2 なんです。 2.2 の中の 1.6 が酸素なんです。 1.6 が酸素。もう一回言うき、酸化銅から銅を引いたら酸素が残るでしょ。酸素が残る、O 値0じゃなくて O ですよ。酸素が残るでしょ。つまりもともと酸化銅 8.0 ありました。それから 6.4 の銅が、取り出されました。じゃあ酸素は 8.0 から 6.4 引いて 1.6g あったってことですね。で、この酸素が全部炭素と化合したわけですから 2.2 の中で 1.6 が酸素なんですよ。だからそれを引いたら 0.6g の炭素、炭素は 0.6g ですよということですが、分かりますか。酸化銅から銅を引いたら酸素が残るでしょ。それいいですか。残った酸素が 1.6 なんですよ、ね、その 1.6 が炭素と化合して 2.2 になったわけですよ。じゃあ炭素は何グラムですかって言われたら 2.2 から 1.6 を引いたらいいでしょうっていう。大丈夫、ね、はい、この辺はみんなができないところだと思います。さあ、その次です。塩化銅の電気分解です。はい、塩化銅の電気分解。塩化銅の電気分解、塩化銅は CuCl2。 はい、電離式は銅イオンと塩化物イオンに分かります。電気分解の式は、電気分解の式は銅と塩素に分かりますですね。はい、塩素というのは、塩素という気体の特徴を知っている人、塩素ってどんな気体ですか。消毒作用ね。消毒。脱色作用ね。そして刺激臭。どんな刺激臭ですか。そうよね、ツンと鼻をつくような匂い、刺激臭ですね。あと、もともと気体に色がついてる。黄色。黄緑。そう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 。ね。黄緑色、黄緑色。緑黄色でもいいでしょう。黄緑色ですね。はい。というわけでした。だからそれがあるのは4番、漂白作用がある。ね。イオン式、電離式書きなさい。まずこれが1番の答えです。電離式書きなさい。2番、こういうふうに水に溶かしたときに電流が流れる。つまりイオンに分かれるということですね。物質はもちろん電解質と言いました。電解質。陽極から発生した気体は塩素でした。ね。片一方には銅がくっつきますからね。塩素でした。で、塩素の特徴ですけど、漂白作用。ね。で、どんなのに、殺菌作用もありますからね。先生。はいはい。基本的に陽極で出るのはほとんどの確率で塩素ですか。なんでね。なんでね、なんでね。例えば水とかやったら、水やったら水素。ああ、陽極、水素はね、絶対マイナス極。なぜかっていうと、H プラスでしょ。ああ、やけんマイナス。マイナスに引き付けられる。陰極につくんか。そうそうそう。じゃあ、陽極に入れるのは、水酸化ナトリウム。なんで？なんで？水やろ？水は何と何に分かれると？あ、酸素。そう。ね、水素と酸素が分かれる。陽極につくのが酸素。そうそう。水はね、水は。塩化銅とか塩酸？塩化銅とか塩酸は、確かに塩化ナンチュラチキからもはい塩素塩素が出ます。塩素が出ます、はい、ということですね。はい、さあ力の方行きましょうか。5番の力ですね。さあ、この人押しましたけど物体が動かなかったのはなぜでしょう。面と物体の間に摩擦があるからよね。だから摩擦力と釣り合ってますよと思うんですね。はい、動かないってことは釣り合ってるってことですからね。この摩擦力って決まってるんじゃないんですよ。だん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 増えていくんです。押す力に合わせて増えていく。だって押さなかったら摩擦力生じないんでしょ。ね、押したから摩擦力が生じるわけね。いいですか。まあ、これ高校に入ると詳しく摩擦係数っていうのを習うんですけど、μ という
ね、ミュートより何が出てきます。何というか記号が出てきます。で、いきますよ。摩擦力と釣り合ってます。まあ、ちょっとイラスト描いてイメージしてもらいましょうかね。物体があって、面と物体の間に摩擦力が働きます。こっち側に押しますね。押す力はこちらにしますね。押す力と反対方向に摩擦力が働きます。はい、方向等しいですね。方向等しく大きさが、方向やな、大きさが等しく方向が反対。摩擦力とこの押す力が釣り合ってるね。やがて動き始めます。この物体の質量が 500kg だった場合、物体が床から受ける垂直抗力、さあうちの塾生は早いよ。 500kg 何ニュートン？5000。もう 500kg と 500g を間違えた人がいます。5000ね、5000ニュートンです。間違えちゃったよ。キログラムちょっとマーカー塗ってくださいよ。そんなとこでミスったらもったいないですよ。いいですか。キログラムメートル10倍すればニュートンですよってうちの塾生と覚えておいてね。はい、だって垂直抗力は重力と等しいもんね。垂直抗力は重力と釣り合ってますからね。垂直抗力、はい、物体の中心に重力が働きます。垂直抗力はここからまっすぐ押し返します。どこが等しいですか。重力と等しいですか。重力と等しいですね。重力と等しいです。だってこれ2つの力しか働いてないですもんね。重力と押し返される力しか働いてない。ただこっから耐えちゃダメなんですよ。だって床が物体を押し返し置き、ここ支点、作用点じゃなくてね、力の作用点ね、力が働く場所はここです。ここに変えたらアウト。だって物体の中を床が押すわけないでしょ。物体の中に入り込んで押し返すとかないんですよね。いいですか。はい、です。こう読むと次の通りに凝った円の浅い。このグラフは等速直線運動、斜面の運動はどちらですかというんですか。時間によって速さが速くなってるよね。ということは斜面の運動でしょ。斜面の運動。ね。じゃあ一つだけこれ間違えてほしくないんですけど、速さはだんだん速くなるんですね。じゃあこの物体に働く力はどうでしょう。皆さん物体が斜面を降りているときに、あ、なんか2倍になるか。変わらない。変わらないね。いやですね、ちょっと一人ね、勘違いした人がいるんですけど、僕は聞き逃しませんでしたよ。あのですね、あれと同じだ、あれをなんかね、仕事の原理のところで勘違いしようと思うんですけど、力は半分になったりするんですね、斜面はね。その代わり距離は2倍上げるといかんわけですね、押さんといかんわけですね。でこれは、実は勘違いしてほしくないのが一つあって、それは何かと言いますと、斜面に沿う力は変わらない。なぜかというと重力の分力だからってことでしょ。ここに長方形書いて、こいつが斜面に沿う力なんですね。重力が変わらない限り斜面に沿う力は変わらないですよね。ですか。斜面に沿う力はどうなるか、だんだん大きくなるっていう人が多いんですよ。速さはだんだん速くなるんですよ。でも斜面に沿う力は変わらないです。一定です。だんだん速くなるんですよ。まあね、力をずっと働かせ続けよったら速くなるんですよ。よくわからんでしょ。分からせましょうか。例えばですね、ちょっと待って、自由落下っていうのはですね、自由落下、ここから静かに手を離したら常識で分かると思うけど、これだんだん速くなるよね。だってだんだん速くならんやったら自殺者いませんよ。ね、よっしゃ俺死ぬぞ全然速くならない。あれ気持ちよかったとかって終わるよね。ですか。つまり速さはだんだん速くなる。でもこれに働いてる力は重力です。重力
重力は一定でしょ。だから力が大きくなってるんじゃなくて、力が働き続けると速くなるんですよ。いいですか。あと速直線運動はその力が働き続けてないからずっと一定。力は全く働かないから速さは変化しないですね。力が働くと速さが変わるわけですね。うん、そうですね。これは速さですよ。これ速さ。だからこれも一緒です。重力の分力は常に一定なんですね。だから重力が働いているのと同じなんです。理屈は。これよりちょびっと小さいですけど、でも力が働き続けるけん速さはだんだん速くなります。そこだけ勘違いしないで。力は一定なんです。力は大きくならないので、そこだけ気をつけてください。はい。で、0から4秒までの平均の速さですね。実はこれですね、平均の速さっていうのがマーカーで見てもらっていいですか。これはですね、ですね、ちょうど真ん中になるんですよ。これ比例しようでしょ。面積と一緒なんです。これ面積って書いてもらっていいですか。4秒間。あ、ちょっと待った。あ、距離が面積。ちょっと待ってね。距離が面積だよね。これは上が速さか。速さよね。速さと時間をかけたら移動した距離になるよね。ね。だから面積は距離なんですよ。平均の速さってね、実はね、こんなイメージです。0から4でしょ。これ4でしょ。こうあるでしょ。ちょうど、これが平均の速さ。ここに赤で線引いてください。平均の速さ。はい。なぜかと言いますと、平均ですよ、平均。ね。一番遅い時で0、一番速い時で4なんですね。ただちょうど平均の速さというのは、このはみ出したやつをこっち側に持ってくると、ちょっとプラマイ0になって真ん中で一定になる。平均ってずっと同じ速さやったら何ですかということと一緒なの。いいですか。だからこれ平均の速さを出す時は、一番最初の速さと4秒後の速さを足して2で割ったらいいです。平均の速さ、一番最初の速さと4秒後の速さ、こいつとこいつですね。これが速さ、縦軸は速さですね。でそれを2で割ると、ずっと2メーター毎秒で動いたのと同じことになります。で、あと3秒後ですっけね。3秒後まで進んだ距離で、距離が面積って書いてください。距離面積、距離は面積です。だって縦かけ横にしたらよ、縦が速さで横が時間やけん、当然速さと時間をかけたら面積になるでしょね。だから例えばこの三角形の面積が距離なんです。マーカーで塗りましょう。3秒後らしきとこ、3秒後らしきとこをマーカーで塗ってください。3秒後、3秒後の速さっていくらですかね。3ですかね。3やろ。これいいですか。3やね。2と4の間にね。で、ここをね、きれいなマーカーで塗ってね、はい、面積が、距離だってこれ書いてます。この面積が移動した距離ですよと。面積が距離です。ということが分かっていたら、底辺かけ高さは2、底辺が3、高さも3、底辺かけ高さは2で 4.5m ということが分かります。いいですかね。ということでした。さあね、圧力か浮力ですよ。好きなのは、もう近代福岡好きですからね、圧力浮力は。ですか。行きましょう。
随一のチョコ体は質量が 2000g である。ただし1ニュートンの力は約 100g の分動に働く重力と同じである。 2000g は何ニュートンですか皆さん。 2000g は20ニュートン。グラムは0を2つ消したらいいね。だって100が 100g が1ニュートンに近いじゃんね。 2000g は、20ニュートンです。まず20ニュートンにしてください。A 面を下にして床に置いたときに床にかかる圧力を求めなさい。これ点数の差がつくけん20丸してくださいよ。6番の位置20丸。はい、 A 面の面積はいくらでしょうか皆さん。 A 面の面積40平方センチ。ね、パスカル見つける前にまずニュートン対平方センチにします。圧力の求め方、これはもう今日の山ですよ。今日の山、20ニュートンはどこを下にしても20ニュートン変わらんでしょ。縦にしようと横にしようと20ニュートンは20ニュートンでしょ、重さ液。でこれを A 面の面積40平方センチで割るんですよ。そしたら 0.5 ニュートン毎平方センチになりますね。でしょ、ね、でこれをパスカルに直すときどうしたらよかったですか。1万をかける。これうちの塾生も得意ですからね。パスカルに直すときはなぜかというとパスカルはニュートン毎平方メーター、1センチあたり押すのがニュートン毎平方センチ。これ1メーター真四角を押すので1センチ真四角が1万個集まってますからね。だからそういうとき大きくなりますよね。1万平方センチメーターですからね。こいつって1万平方センチメーターだから平方センチを1万個集めてこないかという理屈で1万倍したらいい。もう一回言うと、まず 2000g を20ニュートンに直してニュートンを面積で割りましょう。そしたら一旦これも圧力ですよ。立派な圧力が、この圧力が出ます。平方センチです。ただしそれに1万をかけたらパスカルになります。ニュートン毎平方メーター。もう一回大事なポイント、ニュートン毎平方センチをパスカルに直したいときは1万かけるだけです。はい、そろそろ答えいきましょうね。1万かけるってことは小数点が4個右にずれるんですよ。1,2,3,4 個ずれる。だから5000になる。4個ずれますよね。あらあらあら、当たりですかね。壊れたですかね。大変ですね。なんか友達のところナスクリつけるですね。いいですか。いきますよ。大丈夫。ニュートン平方センチで割ってください。だからニュートン間違えたらアウトになるのでそこは気をつけましょう。グラムで変えちゃうときは0、2個消したらいい。キログラムのときは10かけたらいいね。10倍したらいいということです。はい、パスカル、5000パスカルでした。次です。図で直方方体の上に立方体を乗せた、直方体を C 面を上に、下にして、して置いてある、ね、C 面です。はい、C 面の面積はいくらですか ?50 平方センチメーター。ね。はい。では行きましょう。立方、立方体ね。これ、パスカルで変えちゃいけん、ニュートンに直さない関係ね。こうしましょうよ。A が何ニュートンでしたっけ ?20 ニュートンですよね。まあ、こんな感じになってます。こうあって、ここにこう立方体が乗ってまして、こうなってます。で、A 面が下です。A 面が下。で、A 面、底面の面積はですよ。底面の面積が50平方センチですか。50平方センチ。ね。で、これ X ニュートンにしましょう。で、これは20ニュートンですと。ね。20ニュートンです。いいですか。はい、そうすると、
X と20を足して、これを50で割ったら、50で割ってね、で、これがニュートン前平方センチメートル。で、これ1万倍したがニュートンになったわけです。あ、ニュートン違う、パスカルになった。パスカルは5000パスカルでしたっけ ?5000 パスカル。はい、ニュートン前平方センチメーター。20ニュートンの上に X ニュートンの物体が乗りましたから、ニュートンの合計、重さの合計は X たす20なんですね。それを底面積の50で割ったら、単位がこれになりますか。これに1万かけて、パスカルになるって話ですね。これ綺麗ですよ、これ。まず、これで約分しましょう。あ、もう一気に行きますか。一気に行ってみようか。これ割ると、200じゃない、2000かな。だからちょっと待って、01個消して1000をここで割ると200か。200ですね。200になります。はい。あ、このパスカル関係ないですかね。気にしない。単位ね。はい。で、結局、こういうことですね。200カッコ X プラス20が5000になります。で、これを200で約分しましょう。はい、そうするとこれが約分できて、X プラス20が25になるんですよね。だから X は5ニュートンです。X が5ニュートンです。ところでグラムは何グラムですかって書いちゃう。1ニュートンが100グラムですから、5ニュートンは500グラム。はい、というわけで答えが500グラムということが分かりました。ですね。はい、27番。あ、もう時間だった？あとなんかね、天体のところはちょっと質問があったりする人がいるかもしれないので、あと、27の一番後ろの2台から28、29が残りましたので、質問があったらね、ぜひ質問してほしいと思います。さあ、先代の人は全員通ってくれましたんで、ですか？はい。だから、あとは一般の人ですね。厳しい戦いにこれから向かわない感じね。気合い入れて頑張りましょう。ですか？一般の人大丈夫ですか？いいですか？頑張りますよ。はい。では、今までずっと近畿やってきたやつ、いろいろアンチプリントも含めて渡してるのがありますので、それを使ってバンバン勉強しようとくださいね。ですかね。はい。今度の2月の看護師はね、私立の勉強があるので厳しい戦いになると思いますけど、ね、大変ね、はい、さあ、でもこれが最後は最後ですもんね。はい、はい、いいです、大丈夫です。はい、じゃあ終わりましょう。しっかり近畿通りましょう。近畿通ったら公立第一志望の人も安心して受けられるね。はい。悩みました。しっかり勉強しますよ。はい、じゃあ終わります。せい。で、でした。